いかん。ハルボー、ランちゃん、君たちはあの鏡を撃ち落とすんだ。はい。オッケー。あと5秒もすりゃどんな金属でもバラバラになるぞ。どうしたんだ。どうしたの。どうしたってその。またやられるのか。やりませんか、この前勝ったんだからあなたもね。みんみんちゃん、嫁入り前の若い娘がね、すっぽんぽんでおじさんたちの前をうろうろするもんじゃないのよ。でもこの二人の目、これだもん。平気よ。しびれんしびれんしびれんべん。おろか。なんの4500、3000、2800。今日こそは勝てるぞ。どうしたんだい、こっすいね。何でもありませんですけども、まずいな。ここへ来て二日酔いが悪化してきたな。乗り物酔いもな。距離2000。目が回るな。あら、三冠音が三体音にな。わあ、一体これどれが本体だ。距離1500。ママよ、真ん中だ。1300、1200、1500、100、0。あら、左が本物さんだったのね。なんだいこの目かわいい。メーカーのせいじゃないみたいよ。ほら。やけ酒がたたちまったんなのよ。スカポンタン。おろか。ランちゃん、ハルボー、撃て。それ。やれクリーンアクトリオ、敵ながらその執念あっぱれ。だがそこまでだ。愚か。ぶ。あの目だ。目を塞ぐのだ。よーし。今だ。三冠魔法。この。三冠
汚ねえな。こっちが剣で戦ってるのに足なんか引っ掛けるなよ。危ねえだろ。飛び道具も使いやがって。三冠王の意見。愚かブ。でもいい。新鮮な空気が欲しい。もっと空気を。三冠王。三冠トマホーク。三冠アームガン。三冠アームガン。三冠トマホーク。おい！愚かブ。何もかもずれてんだよね。お前の顔みたいにさ。しべべしべべ。おやめ、飛べない通り。愚かブ。なんつってる場合じゃなかった。あらー、おい、どこへ行くの？すまないね、コース。私たちこの勝負折れるわ。マシンフレンドなんかの安物オーダーメイドメカで勝てるわけないもん。悪く思わないでください。か、成功は手抜きでもこの私が設計してんのよ。まだまだ勝負はこれからだ。このスノーモビルには最後の切り札が必殺技があるんだよ。くらえ！ジャンピングボディアタック！そう！これはすまなかったな。それじゃあとは任せて結婚式へ行こうか。みんみんちゃん。はい。さあ、私たちが来たからには三冠王なんか一発でおだぶつだよ。その通り、こすっとな。ムームン様、矢がないですけども。矢がない？矢がなければ他の武器を使え。他の武器ついてないですよ。ということは？やんばるクイナ、やんばるクイナ。飛べない鳥ってわけ？そうですよ。三冠アームガン。ビッグな玉げたもんだえもん。
なんだか強そうだね。この輪一体どうすんだ？すごいんですよ。この輪でですね、こうやって遊ぶんですよ。愚かブ。三冠アームガン。三冠王。愚かブ。三冠アームガン。発射。やったわ、やったよ。と思ったけど、こっちだよやられたのは。え？じゃあ三冠王は？急所が外れたんだよ。やっぱワイヤーが一本切れたせいですよ。三冠王。なんか様子がおかしいよ。天気がいいですからね。コス、このメカ溶けてるんじゃないのかい？へえ、そうなんです。氷を使ったメカですからお日様に弱いんです。あら、全部溶けちゃった。三冠アームガン。ハルボ行くぞ。愚かブ。電動ハンドル固定、チューリップ連続解放。三冠トマホーク。三冠アームガン。見たか、縦にパチンコやってたわけじゃないのよ。生活がかかってるのよ、生活がな。打ち止め歴20年の小水年様をなめるんじゃない。ほら、どうしたんだろう。いまいち溜まってないよ。こっちおめでとう。打ち止めよ。あ、そうか、打ち止めか。どんなもんだ。聞いたか、打ち止めだって打ち止め。つうことはで、どうなんだ？こういう時はな。うん、こういう時は三冠王景品よこせ。三冠電熱ブースター。愚かブ。三冠トマホーク。おりゃ。三冠アームガン。
さあもういいじゃないの。これで終わろうよな。ね助けて、潰される誰か。嘘。ほんと。かわいい。行くぞスパーク打撃。コシッとやりましたよ。ムンムン様、第一ゲート通過しました。ゲートボールやって遊ぶんじゃないよ。しません。もう一度スパーク打撃。ランちゃん、ハルボ、ミサイル砲発射だ。発射。ランちゃん、ハルボ、全然当たらないじゃないですか。すいません、老眼鏡忘れちゃったもんで。おいらも久しぶりで手が震えちゃうんだ。よし、じゃあ私に任しときなさい。三冠アームガン。行くぞクリーンアクトリオ。こっちだって行くぞスパーク打撃じゃ。スパーク打撃。しかし今日は違うぞ三冠王。それ三冠炎熱ブースター。スカボンタ、何がエネルギーが満ち溢れてるだもん。頑張れこっち。他に言えないのかムムめ人をこき使いやがってやだね。悪女のシステリーはもうお嫁に行けませんからね。行けませんよ。あら、録音ボタンを押したままだったな。こりゃずっと押してたんだな。これ王様の耳はロバの耳。愚か。ブーくらえ。三冠魔法。三冠王。たまにはこうやって汚れた体を清潔にするのもいいですね。温泉に来てるんじゃないよ。なんだそうでしたね。なんだおいこれは。あった爆風で脱げちゃったの。こらシュベベイシュベベイ。あらこの柄どっかで見たな。あそうだ長野の木部武志君覚えてるか。当たったる。愚か。ブ。さて得意の水上スキーで三冠王を倒してみせます。今日はなんだか勝ちそうだね。願いましてはこれはいけません。三冠魔法。うわあ破けたってる。愚か。ブ。
三冠王。もうどうやら命だけは助かったようですね。今日こそ死ぬかと思った。でもここどこかし本当どこかしらね。ちょっと調べてみましょうか。ああ、ここは空の上。下にシャレコーベが見えますよ。ここは恐竜の口の中よ。どこへしちゃったね。何かしらこの部屋。ちょっとね、逃げ道はどこでしょう。なんでありますかこの部屋は。トイレみたいだね。シェベベシェベベシェベベベ。また変な部屋があるよ。ちょっと待って、なんでしょうね。台所でありますね。びっくりたまげたアクトリオ。どうしたんだろう。ムームー様、きっと燃料がなくなったんでありますよ。あら、こんなとこに出口があったんですか。まあ、このメカ愚かぶだったんです。本当であります。どうりで変なスタイルだと思った。愚かぶ。三冠王。ラストスパートアタック。よーいドーン。さあ、第4コーナーを過ぎ最後の1周になりました。誠に会長、このまま突っ走れるか。もうゴール間近。あら、どうしたことでしょう。突然ネジが外れました。やはり制作途中のメカは無理があったようでございますね。どんどん離れていきますよ。ゴール寸前で止められました。三冠アームガン。それでは皆さん、さようなら。愚か。もうかわしやがったな。じゃあもう一発だ。こすっとな。ボールどこ行ったんだい。さあ。お待ちください。コルドー様。魂郎、お前はもはや用済みと言うたはず。あなたは一体。お前にだけわしの正体を見せてやる。ある時はコンコルド、またある時はミンミン様。しかしてその実態は。宇宙人。メイドの土産じゃ。わしの正体を知った以上死んでもらう。何、己。玉城よ、タイム空間のさすらい人として永久にさまようがよい。私に牙を向いた報いじゃ。玉城の放ちおったミサイル目がよせ。わー
おなんとか助かったみたいですよ。そうだよ、私たちが死んでたまるか。であります。